エトロフウミスズメは、チドリメウミスズメ科に分類されるウミドリの一種。体長は25センチメートルほどで、首やくちばしが短くずんぐりした体型をしている。額から長い関羽が突き出ており、目の後ろには細くて、白い飾り輪もある。目は、瞳が小さく、交際が白くて広い。顔以外の全身は、開口色の羽毛に覆われるが、腹部はやや単色である。夏輪では、 くちばしが朱色になり、関羽が太くなるが、冬和ではくちばしが褐色で関羽も細い。若鳥には関羽も白い飾り和もない。オホーツク海、ベーリング海を中心に北、太平洋に分布し、千島列島、アリューシャン列島、カムチャツカ半島、サハリンで繁殖する。日本では繁殖はしていない。 冬鳥として北日本の洋上にトライするが、年によってトライ数に差がある。水面では首を縮めて浮かんでいることが多い。大きな群れを作る習性があり、数千羽以上の群れとなることも多い。夜間、漁船の投下に群がることもある。繁殖地では海岸の崖に大規模な集団繁殖地を作るが、この時、コロニー周辺ではタンジェリンに似た、柑橘系の匂いがする。 コロニーには、コウミスズメが混じることもある。潜水して、県味ン,ンコや、オキアミ、タンキャク類、小魚などのプランクトンを捕食する。天敵は、セグロカモメなどのカモメ類だが、潜水中に捕食されたか、お氷の胃の中から出てきた記録もある。また、繁殖地では、北極ギツネや、渡りガラスなども敵となる。ありがとうございます。